예린입니다. 한국 K-팝 라디오에서 강연할 예정입니다. 어떤 말을 할지 연습하고 연습할 예정이라 이번 영상은 비하인드 영상이라고 할 수 있을 것 같아요. 오늘 영상에서는 2화부터 이어서 일본어로 강연할 거예요. 계속 시청하시면 제가 어떻게 말하는지 알 수 있을 거예요. 이제 다 끝났으니 옷을 갈아입고 본격적인 프레젠테이션을 시작하겠습니다. 계속 지켜봐주세요. 좋아요. 옷 입었어요. 이제 진짜 프레젠테이션이 시작됩니다. 계속 지켜봐주세요. K-POP プレイリストであなた自身をどのように見ていますか？私は自分が K-POP という最大のポップリストに入っていると思っています。でもミュージックビデオを見る人はいないと思うので K-POP の最後の一人だと思っています。さて、もし有名になったら何をしますか？まだ決めてはいませんが、世界中を旅してロラパルーザや韓国のウォーターボムのようなショーにもっと行ってみようと思っています。さて、もしあなたが日本人だったら J-POP に興味がありますか？もしかしたらできるかもしれないけど J-POP はあまり好きじゃない。日本語で歌わないといけないし、日本語があまりわからないから。だから答えはノー。次のアルバムのタイトルは何ですか？まだわかりませんが、事務所によるとミニアルバムで Like My Lips というタイトルになるそうです。そしてもし曲がたくさんあったらワールドツアーをやるでしょうか？はい、もちろん私はいつもワールドツアーをしたいと思っていました。世界を旅するとしたら最初に訪れる場所はどこですか？とても美しい場所だと思うので、まずは日本に行きたいです。サウンワン監督との対談は本当に楽しかったです。彼は韓国人と日本人のハーフでとても素敵な方です。ぜひまた別の方とやりたいですね。できればジャン・サイワン監督の方を。彼は日本でもとても有名な監督で素晴らしい歌声と韓国のグループシックス・イーブンシーンの元メンバーとして多くの観客を魅了しています。それではビデオの続きをどうぞ。이제 터킹 새우와 협업은 끝난 것 같아요. 그래서 이제 모든 것을 벗고 처음부터 같은 옷을 입어서 다음 협업을 위해 리뷰해보겠습니다. 이제 검토해보겠습니다. 이제 다 마쳤으니 다음 영상이나 다음 콜라보에서 만나요. 안녕!